はい、こんにちは、マスターです。ではですね、今日もですね、インタビューを送っていきたいなというふうに思います。まずですね、自己紹介をお願いいたします。東京都の東村山市と国分寺で整体院を経営している鎌谷直也と申します。よろしくお願いします。はい、お願いします。今何歳ですか？今28です。なんか、治療院の先生というよりも、なんかホストみたいな感じですね。言われませんよ、僕。なんか髪下ろしてからちょっと、なんか言われることが多いです。そう。はい、一番最初に最も重要なことを、ちょっとお話ししていただきたいんですけれども、治療院は大体やってどれぐらい経つんですか？開業してからですか？そうです。はい。ちょうど2年半ですね。2年半？はい。リニューアルオープンをここにしたのが、ちょうど1年半前です。あ、はい、そんな最近だったんですね。そうですね、はい、実際にこの始めてから2年半のことですけれども、はい、開業当初からうまくいってたんですか？どうですか？あ、もう全然そのマーケティング自体はもう開業する5年前ぐらいからすごい興味があって、はあ、で増田先生のことを、はあ、結構追ってたんで、ずっと、はいはいはい、ただその開業する一歩っていうのは本当になかなか踏み出せなくて、はあ、で開業する半年前にちょっと塾でお世話になってから、そこでマーケティングだとかいろいろ直接話を聞いて、なるほど、よくあるケースっていうのが、増田塾に入る前すごく売り上げに困ってて、はい、で増田塾に入って施策をやっていって、いくらに変わっていったみたいな感じのケースがほとんどなんですけれども、はい、鎌谷先生の場合はもう開業をした時から結構数字が高く出せたってことですか？開業した1ヶ月目の売り上げが、はあ、42万、もう42万円で、はい、2ヶ月目とか3ヶ月目の数字もし覚えたら教えてほしいです。2ヶ月目が、102、3万だったかな、確か超えて、で3ヶ月目に150を超えたんですけど、もともとマッサージ塾に入ってその半年間で150万行きたいって目標を立てて、3ヶ月目でも超えちゃったんですね。はい、ちなみに、はい、まあ、言える範囲でですけど、はい、働きに行ってる時っていうのは給料どれぐらいで働いてたんですか？とか管理職をしてたんで、はい、まあ、大体40万ぐらいですね。結構高いですね。そうですね、開業する前に副業をやった時があって、うん、そこの時にもうそのぐらいの給料の。副業はなんか夜のお勤めとかそういうことしてたんですか？あ、違います。整体をちょっとこう休みの日だけやって、そのぐらいの売り上げを出せたんで、同じぐらい、給料と同じぐらいっていう。なるほど。そこからのスタートです。開業したての時のご自身の持っていた問題点とかって何かありましたか？一番は多分そのマインド的な部分。マインド、はい、やったことがないっていうのもあったし、はい、この結構周りからはいやそれじゃできないよっていうダメ出しをすごいされてることが多かったんで、でも自分の中ではこういう風にしたらいいとかすごい勉強してたんで、こうした方がいいんじゃないかっていうのたくさんあったんですけど、やる前からも潰されてることがあったんで。誰に相談してましたか、その時は？まあ身近な人ですよね。あ、はい、あ、自分の親とかじゃなくて会社の人とか。あ、はい、こんなんやっていこうと思うんやけれどもって言って、結構なんかこう全部こう潰されていく感じ。そうですね、やる前から結構自信がなくなってて、はい、お金がない方だったんで、自分が果たしてそんぐらいいけんのかなっていう気持ちでスタートを最初切ったっていうところがあります。売上がどうとかとかっていう問題よりも、はい、なんかやろうとしてたことを相談して、その相談相手にあかんに決まってるやみたいな感じで潰されていったって感じですか？多かったですね。一番最初の冒頭話で5年ぐらい前からとかっておっしゃってましたけど、はい、そもそもマッサージ塾はどうやって知ったんですか？どういうきっかけで知ったんですか？はい、専門学校の、同期だった人が、はい、こういう人がいるよって言って紹介してくれた。それ誰ですか？紹介してくれて、ちょっと動画を見させてもらったんですよ。はいはいはい、はい、動画を見させてもらった時にそのマーケティングってものに興味をそこで湧いて、僕は自分でマーケティングって何なんだろうって調べて、その辺の広告だとかいろんなものを見て勉強する時間が続いたんですけど、その中で増田先生のその動画での塾の、はいはいはい、内容がすごい衝撃的だったっていうところで、会ってみたいなと思って体験会に申し込みました。なんかこう衝撃的って今おっしゃいましたけど、はい、何が衝撃的だったんですか？なんか怖いなっていう。あ、声でかいしね。あ、すごい怖い人だな。でもなんかすごい的確なことを伝えてるなっていうのが僕の中ではすごい響きましたね。あ、なんかこの聞いてたなってことは何ですか？実際に見て的確なことは言うけれど怖いな。はい、っていうのがあったんですけれども、どうしてこの当時入塾というか、入学をしようと思いましたか？当時 MSD っていう塾の形態であって、それはずっともう認識してたんで、あ、そう
あるなって思ったんですけど、はい、商売人の学校っていう名前に切り替わったじゃないですか、はいはい、その時の2期生なんですよね、はいはいはい、商売人の学校っていうテーマが僕の中でピタッてあって、まだ2期生っていうその最初の段階だなっていうので飛び込もうっていう、こう、うん、背中を押してもらった感じ。あ、そうですか、はい、新しいもの好きってことですか。1期生2期生っていうのはすごい、もしこれがなんか80期生とかやったら入れなかった。入らないですね。入らないですね。はっきりと。はい、ありがとうございます、はい、このご自身がこう先輩とか職場の人たちに何か相談をするときにいっぱい潰されていったっていうふうにおっしゃいましたけど、うん、はい、その時の心境としてはご自身はどうですか。僕としては間違ってるとは思ってないんですよ。なんか自分が勉強してきて外から得た情報、うん、いろんなこうもともと開業したいという思いがあってやってるので、失敗するかもしれないっていうイメージの方が強くなってきて、どちらかというと一か八かでやってみるかみたいな思いがありましたね。あ、なるほど、はい、ありがとうございます。実際に開業されて42万、はい、100万、150万のとこバーッと急に行ったわけですけれども、開業当初から自分の目標の金額の150万に行くまでに何か方、はい、変えたことは何だったのかということですけれども、はいはい、前の接骨院からのお客さんを最初いたのもあって、はい、最初はすごいスムーズだったんですけど、はい、新規のお客さんはまあチラシで教えてもらって、うん、チラシで獲得していきながら、はい、200万ぐらい超えるまではもう買えないで、とにかく枠を埋めて、うん、稼働率が 100% いくとどんぐらいなのかなっていうのでやった結果、うんうん、そのぐらい埋まってきたんですけど、そこからやっぱ苦しくなって、売上の限界、苦しくなったっていうのはその働くことが、働きすぎ、ご飯も食べないで、はい、朝から晩までずっとやってたんで、でもこれ以上上がんないのかなっていう風になった時に、またお話をいただいて、その時間を短縮だとかいろいろ削ってもらったら、さらにもっと上がるようになって。ちなみにそれは何をどうやったんですか、はい、その時はその稼働率が 100% でもう要するに埋まってるわけじゃないですか、はい、そこからさらに上に行くために、200万とかに行くために何をしましたか、はい、患者さんに最初1時間でいくらですよみたいな伝えた時は、1時間をちょっとでも手前になると怒られる。あ、確かに時間が違う。それをちょっと嫌だなと思って、1回の治療でいくらですよっていう話をして、そのお客さんの症状に合わせて時間を、例えば30分だったり、うん、でもちゃんと治ればいいと思ってるんで、うん、時間をその患者さんの症状によってバラバラに最初変えたっていうところと、あとはそのキャッシュレスっていうところで、現金のその毎回のお会計を減らしてカードにしたりだとかっていう風に変えていった結果、ほんと5分単位ですね、短くしていったら1日見れる枠が 3,4 人やっぱ増えて、それが1ヶ月経つと全然その売上としても大きく変わってきたっていうところはあります。はその時の段階では、はい、何をなんか媒体にして集客してたんですか。最初はチラシと、ホームページやってました、はいはい、どっちの媒体がどれぐらいの比率で来てたかとかって覚えてますか。最初ですよね、ホームページが確かリフティングで3万から5万ぐらいしかかけてなくて、はい、最初流れが乗ってなかったところもあって、本当月1人2人まあ、3人、広告のかけ方によって全然変わるんですけど、うん、はい、でチラシも3000枚巻いて1人2人っていう状況だったかな、最初の頃は。それをどういうふうに変えていって集客がうまくいき始めたんですか、はい、一番最初はやっぱ口コミの数が最初全然なかったんで、はい、とにかく口コミの数を増やそうっていうところで写真を撮ってもらったり、でそれをどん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 発信していく中で、徐々に徐々にその、うんうんうん、多分中身がホームページにしても中身がちゃんと固まってきた段階で、6000円7000円で1人ぐらいの感覚で、うんうんうん、まあ、来るようになってきて、うんうん、ホットペッパーがちょっとライバルが全然いない地域だったので、もう一人勝ちして月1万円の広告費で、それで毎月に20人とか来るようになったりして、1万円で、はい、20人ホットペッパーだけで500円ぐらいでやってるってことじゃあ。そうですね、今でもホットペッパーはすごいまだまだ一人勝ちしてるんで、まあ、いずれまたこう変わってくるので、今のうちに口コミだとか、またチラシ、ホームページっていうのをバランスよく集客の媒体を変えていきながらやっていかないとなと思って、集めるうちに集めといてって感じですよね。そうですね、でそれでこう評判作っといて、はい、こう頑丈な土壌を作るって感じですけど、はい、実際にこう、まあ、売上が伸びたわけですけれども、今の段階とかその開業当初の段階とかでもチラシしかやってないんですか。チラシとホームページだけですか。集客ですか、はい、ホットペッパーとインスタグラム、うんうんうん、あとは今一番近い入れてるのが紹介ですね。
言える範囲でいいですけども、どれぐらいの人たちが集まってきますか？月ですよね。うん、紹介が、1人ここだけで、はい、比率っていうと紹介が毎月平均して 5,6 人ぐらいで、ホットペッパーから10人、はい、15人でチラシはちょっと今やめてるんですけど、はいはい、ホームページも、うん、あの広告費出してた頃は1万あたり1人っていう感じで来てますね。広告費のこの割合とか見ながら今ホットペッパーと紹介に絞って一旦今やってます。なるほど、はい。まあ、なんかそうやと思ったら、僕ちょうど滋賀県で、はい、自分で一人でマスター商店というふざけた名前のチロンやってる時に、はい、36人ぐらい1日で一人でやるんですけど、はい、1月の売り上げ大体650万とか、1月で一番行った時820万とか830万円行ったと思うんですけど、やばいですね、1ヶ月にだって750人とか800人いるんですよね。実費ですか？自費です、もちろん。はいはいはい、1人7500円だったんで、はい、1000人近くやってるんですよね。だからすごいですね。むちゃくちゃだって、はい、その時の僕の師匠が1月に1200万稼ぐセンスだったんですよ。単価1万円で、はい、1200人ぐらいやるんですよね。もうそれだけでいいじゃないですか、うん、だから、はい、でもやっぱり結局時間がなくなっちゃうわけじゃないですか、それやると、うん、治療をねやってそれだけで生活が終わっちゃうので、はいはい、僕はもうちょっといい方法はないものかって探した時にこういう仕事をやろうと思って、うん、1対1でいいんじゃないかなって思って、その方が全体のお客さんたちの集客数が伸びたら、はい、僕がその人たちを助けていけることになるんじゃないかなと思ってこの仕事始めたんで。